長かったさあ迎えに行かなくてはおかしいよな平穏に暮らしてただけなのに戦争に何もかもめちゃくちゃにされて。 そのこんなことばかりわし <laughs> に言えるのは嵐はやり過ごすことはできてる傷跡は残していくということだ果てしない それでも暴力は最後の手段だこれがそうなのかそれがお前のこれからの生き方なのか